それではマッチブロックグループ早稲田の通称マッチの紹介を始めていきたいと思います。よろしくお願いします。このマッチというグループなんですが、書いてある通り早稲田大学周辺の街づくりに関わる、ボランティアサークルなんですけど、主に商店街のイベントの企画だとか運営補助に携わっています。そうですね。そして、一例としてはこんな風に活動フェスタだったり地球感謝祭という、イベントがありまして、こんなふうによって小規模ではありましたが、こういう企画にも参加することができました。そして、課外活動の他にも、定例会という週1回ですね、水曜日の6時15分から、学館の方で行っております。定例会議という、ちょっと重苦しい名前ですけれども、こちらみんなでわいわいと交流し合うようなものなので、気軽に参加してくれればと思います。定例の見学だったりも行っておりますので、また対面というか定例会の雰囲気感じてみたい方は定例会の見学にも来てくれればと思います。すぐにメンバーと仲良くなれるとも思いますので、定例会の見学はおすすめです。そして、あとは早稲田の方にもちょっと参加していて、こちらも私と展示を行っていたんですが、昨年はですね、お勧めして呼ばれる大学周辺のご飯屋のレポートですね、そういうものを作ったりして、あとは大学近くを散策した動画を撮影したり、あとはクイズを交えて、そういうイベントも企画したりしました。あと早稲田マガというものもありまして、早稲田タイムマガジンという名前なんですが、こちらですね、サイトで毎週木曜日に早稲田にまつわる、本当に大学もそうなんですけど、早稲田市もそうですし、いろんな早稲田周辺の街に関わることを、記事でひた配信しています。そしてここは例年ならということで、コロナ禍前に行っていた数々のイベントが映っています。本当にコロナのせいで、いろんなイベントが制限されてしまったんですが、今年度はより多くのことを経験して、さまざまな人と関われるようになると思っていますので、ぜひ一緒にトライしていきましょう。あとは、マッチワークの魅力ですね。これはやっぱり一つ目は、早稲田の街について本当に詳しくなれると思います。本当に先輩たちも、早稲田には本当に詳しくて、あの洋食屋どこだっけ、アフロハンダみたいな感じで、パッと出てくるんですね。そういうところ本当に強いと思いますし、あとは貴重な経験を積むことができる。というのもあります。やっぱりボランティアサークルなので、なかなか学生のうちに経験できないようなこともできて、早稲田の町の人とも仲良くなれますし、しっかり大人が比較しているちゃんとした大規模なイベントにも参加することができるので、やっぱり貴重な経験を積むことができるというのも大きな魅力だと思います。そしてやっぱりマッチって本当に雰囲気が良くて、あったかいサークルなので大切な仲間ができるというのもすごい大きな魅力になっています。そして、左にクリスマスパーティーの様子が映ってますけれども、こんな風にレクダとかイベントも充実していて、これからもいろんなことをやっていくと思うので、そこも大きな魅力になっています。1年生はもちろん、2年生の方も大歓迎です。メンバー一度お待ちしていますということで、新刊の、ズーム新刊あるんですけど、その日程はですね、今月の方は、4月4日と、9と26に、4と19ですね。4と19に行います。8時から10時で全部新刊を行うつもりですので、そちらの方もご参加いただければと思います。定例の見学も水曜日にやっていますので、そちらの方もお待ちしています。マッチラフグループアスターでした。ありがとうございます。